で、ここに今磁石を置いて、こうやって反発の力でオフェンスの救助みたいなことができると。はい、どうも皆さんこんにちは、さとみです。今回も第五人格で遊んでいきたいと思います。よろしくお願いします。今回なんですけども、先日のアップデートで追加された新サバイバー炭鉱者のキャラの説明なんかをしながら遊んでいきたいと思います。で、こいつめちゃめちゃ強いです。本当になんかできることに対して苦手なことが少なすぎる。本当にと、これ来てるかな、クモやんけー。もう第五人格最強のハンターの名を欲しいがままにしてるこのいつはタランチュラに対して、新参者炭鉱者どこまで戦うことができるのか、いい動画にしたい。心の声が漏れていく。よいしょ。で、まずこいつ軽く説明するね。こいつは磁石を使って戦うサバイバーなんだけど、よいしょ。まあ今何が起こったかもこの後説明します。で、この人間の中に、磁石を持ってるんだよね。で、その磁石の、N 極か S 極かは自分の任意で切り替えることができるんだけど、ハンターに対しても、磁石、磁力を持たせることができて、まあ、こうやってこの上を通ったら磁石を持ちますと。で、まあ、今何が起こったかというと、自分青色で、ハンターも青色だったから、これも本当に磁石と同じで S 極と S 極ってくっつかないじゃん、絶対反発するよねっていうのが今起こったんだよね。で、逆に相手に青色をついてる時に自分が赤色にすることによって、今回は引き寄せる力に変えることもできます。よいしょ。で、何が強いかっていうと、ハンターを反発の力で吹っ飛ばしてる時だったり、引き寄せてる力、あ待って、これ旋回、あ間に合う、まあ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 あるわな今吹き飛ばしたり引き寄せたりする途中にハンターが壁とかにぶつかるとスタンします。まあオフェンスのタックルほど長くはないんだけども、そのまあ吹き飛ばしてる距離に応じて変わるっていうスタンの時間が。で、今もちょっと青色のつけたから、ここで赤に変えることによって引き寄せる力で、お互いに今壁があったから、そこの壁にぶつけて、スタンをさせたという感じになります。で、すごい手が忙しい。てかね、最初わからないと思う、なんかよくわからないまま進んでいくと思うんだけど、どの辺になったら吸い付けが始まるのかとか、どの辺になったら反発されるのかとか、そういうのを、まあ、何回かやって覚えたらめちゃめちゃ強い。で、なんか中国版はね、30秒に1回、まあ、溜まる設定だったらしいんだけど、知らんけどね、なんかツイッターで見かけただけなのかわかんないんだけど、俺中国版やってないから。日本版は、50秒に1個溜まります。まあ祭祀のワープとかと同じシステムだよね。で、これが本当に強くて、まあ他にもいろんな能力持ってるんだけど、例えばその、あ最悪だ、ちょっとなるだけ分かりやすく説明しよう説明しようと思ってたら完全に後ろ見るの忘れてた。いつも見ないでいいところでも見てんのになまああるわな。でもなんやかんや試合開始から2分半ぐらい逃げ続けてたけどね。だからそんぐらい強いんだよねこいつ。っていうのも、その反発する力を、ハンターにつけてると殴られない自分が、まあ、リッパーの霧とかはね別なんだけどね、近づかないといけないからそういうのは別なんだけど、あと雲の糸加速中も殴られちゃうのかな。でも普通の状態で殴れる距離まで入ろうとしたら相手が吹っ飛ぶんで、逃げる板まであとちょっとっていう距離の稼ぎ方とかもできるし、まあそこに障害物があればそのままスタンするしっていう。で、あと調光師みたいにアイテムの制限がされてない、3回使い切ったらゼロになるとかそういうのが大、まあ時間50秒に1回ではあるんだけど、まあ貯めれば貯めるだけ使えるようになるから、まあそういう点でも安心っちゃ安心。でも気をつけないといけないのが、よいしょ、まあ専用アイテムだから他のアイテムを持ったりすることはできませんよって。ちょっと待って、これ来るな、これハンター近くにいる、どうしよう、来なかったら、あごめん俺が悪かった。でもあと1個、あーもう早いね。やっぱあんだけ最初逃げたらもうこれはほぼ勝ち確だろうな。ね、まあちょっと本当に大雑把に説明しちゃったんだけど、ちょっと2回戦目もやるから許してくれ。まあ簡単に言うと、まあ自分は今青色のなんか光みたいなの出てるじゃん、まあこれ赤色に切り替えることもできるんだよね。だからまあハンターにつけた磁石の色が何色なのかっていうのを見ながら反発させるのか、それとも引き寄せるのかっていうのを、まあ、判断しながら、周りの壁の状況とかを見ながら戦っていくことが、大事になります。で、ちょっと暗号機もあいつに任して、ちょっとギリギリまでさしときたい。お、いいね。で、ここに今磁石を置いて、こうやって反発の力でオフェンスの救助みたいなことができると。で、今も担がれた後に寸止め完了って言われてたけど、これによって、はい、少しの時間も稼ぐことができる。これめちゃめちゃ本当に使い方によってだけど強い。うん。で、これ、あの後も多分間に合わないから、よいしょ、こうやって隠れとくか。
潜伏しながら活運軍だったら近づく、そしてまた反発からの救助で脱出ゲートを開ける時間も稼げますと。だ本当にできることの多さに対してマイナスなデメリットがないんだよね。まあ、強いて言えば、暗号調整が 30% は幅が狭くなる、ちっちゃくなっちゃうんだけど、その代わりにスキルチェックの発生確率が 50% 上がってて、でもさ、あの完璧な調整出せる人に対してってそれ結構ボーナスじゃん。なんかいっぱい出てくれるに越したことないじゃん。ちょっとボーナスがさ、スキルチェック成功ボーナスがあるからね。っていうので結果的に暗号解読の速度も速くなるっていう、まあ、全然デメリットじゃないんだよね、唯一あるのが。まあ、でもちょっと瞬間移動とかなんかそういう離れたい時にあの急遽出る可能性も増えちゃうから、そこはちょっと意識しないとあれかもねっていうところはあるんだけど、本当にめちゃめちゃ強いんですこのサバイバーで。あとロッカーの近くおよび暗号機の近くに行くと2秒間移動速度が 50% 上がります。これもすごい強いで、あとこの最後の脱出ゲートに行けるか行けないかっていう時に、この磁石今2個持ってるんだけど、これ2個あったらもうまずいける。リッパーの霧とかがない限りこうやってつけて反発の力にすることによって、こうやってスイッて、まあ今脱出ゲートの前で切り離しちゃったけど、もう殴られることなく本当に安全に距離を稼げる。めちゃくちゃ強くないこれ。まあ見てもらっても本当にわかると思うんだけど、多分慣れるまでがすごい難しいで、慣れてしまったらすごい楽しいサバイバーだと思います。まあ、まだ出たばっかりでハンターの人たちも分かってないと思うんで、オフェンスみたいにね、興奮だったり、まあ、そもそも磁石のところ、置いてあるところに入らないだったり、まあ、ハンター側もいろいろ対策が出てくると思うんだけど、現状ものすごい、まあ、強いのかなってすごい思います。というわけでじゃあ次の試合行きましょう。はいどうも、というわけで2回戦目遊んでいきたいと思います。よろしくお願いします。てかあのごめんよ、さっき1個だけ説明してないスキルがあって、まあ、簡単に言うと自分の怪我を治してもらう速度が 20% 上がるのと、誰かの、傷を治す速度が 20% 上がります。こんなに強いのにまだお前プラススキル持ってんのかよみたいな、やばいよ本当によいしょ、リッパーだね。でちょっとさっきなんか完全に説明しきれてなかったなって記憶があるからもう一回言うんだけど、あの暗号機の近くとロッカーの近くに自分が行った時にこいつの移動速度が 50% 上がります。これね本当に数値だけ見るとマジでやばくて、あの割れ窓理論と室外圏反射と同じぐらい足が速くなるんだよね。あっちは3秒だけど、まあ、これは2秒、なんか1秒遅いけど全然すごい。てかもうまだプラススキル持ってんのかよみたいな。でもねその、まあ、クールタイムが80秒あるっていうのと、ロッカーとさ暗号機っていうか、まあハンターに追われてない時って基本的に暗号機をやっぱ触るじゃん。てか触んないとそれ問題じゃん逆にだからなんか暗号機解読してると勝手に発動しちゃうからこのスキル、んー、まあだからその使えれる場所は結構限られちゃうとは思うんだけど、まあハンターからね80秒以上ねチェイスしてたらいつか使える機会回ってくるけど、まあ使えるところは限られてくるけど、まあ、全然使えれるレベルだと思うし、いやこんなに恵まれてていいのみたいな、本当にねやれることの多さに対してマイナスなことがないというか、だから本当に強いです。めちゃめちゃおもろい。まあなんか磁石ね、赤と青ね、ちょっとどっちだとか最初は迷うかもしれないんだけど、すごくおすすめ、楽しい使ってて。よいしょ。でもねちょっとまあここまではいいところなんだけど、難しいところもあって、これ飛ぶ振りうい。まあそろそろ霧でなくなりそうだな、怖いな、ちょっと警戒するか。まあここはね結構板越しないと、板越しないと飛んでこないからね、それさえ気をつけたらっていうところではあるけどな。でまあちょっと気をつけないといけないこともね、なんか何回か遊んで思って、例えば仲間がチェイスしてる、自分が助けに行こうと思って磁石投げる、あれこれハンターと仲間どっちついてるんだなって、これサバイバーにも実はつくんだよねっていうので、なんかハンターにつけたと思って自分が近寄ったら自分の磁石ってオンオフできないから、もうサバイバーについててなんかお互いこう引き寄せられちゃったり、変な場所で逆に引き離して、ね、板も何もないところにやっちゃったりみたいな、そういう事故もちょっと慣れてない時あって、あとこう地面にねセットするのは簡単だけど、サバイバーの子がそれを知らずに取ってしまうとかもあるんだよね。まあ実装されたばっかだからこれはしょうがないと思うんだけど、だからなんかその状況を見ながら、逆にねなんか通話とか繋がってて、あ俺に今磁石ついてるとか分かったらハンターにもねつけてあげたら、サバイバーも磁石持ってる状態、なおかつハンターも磁石持ってる状態だったらね、俺と同じ能力が発生するからね、そのサバイバーに対して。まあ2個使っちゃうことになるんだけど磁石は、っていうので逆に
把握できてたら、まあ、いろいろコントロールもできて面白いのかなっていうところはあるんだけど、野良だったらちょっと難しい。で、ここのね、内側にこれをつけとくと、さっきのリッパーつけたくなく、疲れたくなくて迂回していったんだけど、ここ迂回する限り絶対追いつかれないから、消えれたら別だけど。透明化なったら別だけど、まあ、透明化なっても結構時間稼げるんじゃないかな。よいしょ。っていうね、だから絶対に踏まないといけないっていう、なんか基本的にああいうインコースとか、最短ルートを塞ぐような置き方をすると強いかもね、これは。あと回り込んで壁一枚挟んだ時に引き寄せる力でスタンさせたりね、いろいろやり方はねできるから、なんか壁が周りにいっぱいあるステージだったらマジで化け物だなって思って、軍需工場とかもう化け物だよ、だから引っ張ってもよし、吹き飛ばしてもよし、もう地獄だよハンターからしたらこんなんで。ちょ、もう終わるな、試合が早かったな。まあこんなもんだよね。まあすごい、ほんと1試合目とか見てもらうと分かる通り、いろんなことができて、仲間も助けられるし、チェイスもできるし、暗号解読もできて、そう、こういう風にね、仲間についちゃうと、なんか、あれみたいなところに引っ張られちゃったり、逆に引き寄せちゃったりみたいなのがあるから、そこはちょっと、サバイバー、まあ、自分もしっかり仲間もちょっと注意してあげたらいいのかなっていうところ。地獄だよな、本当にこんなマジで。まあ、でも、やっぱまだ実装当初だからね、ちょっとハンターも分かってないところあると思うんだけど、どう対策するのかな、これライン切ったり、まあとかなのかな。まあでも、まあいろいろ多分あるわな。はい、というわけでどうもありがとうございました。自分なりにね、ちょっと分かりやすく担当者の解説能力噛み砕いて説明したんだけど、どうだろう、分かってくれたかな。まあ結構ね、聞いてたら難しそうに感じるけど、まあ実際結構シンプルだったりねするから、ぜひ遊んでみてください。まあ本当に磁石と同じようにね、S 極と S 極は反発し合う。まあ同じ色だね。赤と赤は弾かれ合って、青と青も弾かれ合う。で、違う色同士、S 極と N 極みたいな。赤と青だったら引き寄せ合う、くっつく。で、その引き寄せてる途中だったり、反発して吹き飛んでるその過程で、なんか障害物があったら、その吹き飛んだ距離、引き寄せられた距離に応じて、相手が長くスタンするよっていう感じなんだよね。まあ、あと自分の治療速度、誰かを治す速度が 20% 上がって、暗号機が6回の近くに通ったら自分の移動速度が、50% 2秒間だけ、上がりますよと。そしてスキルチェックの幅が 30% 狭くなって、出る確率も 50% 上がるけど、まあ、これに関しては出る確率上がるっていうのはね、それだけ完璧な調整早くね、いっぱい出せれば、その分早く暗号解読終わるっていうことだからね。全然プラススキルっていうめちゃめちゃね、優秀なんですよね。もう本当になんかできることが多くて、状況に合わせてね。まあでもなんか苦手なこともないし、すごいキャラ来たなっていう感じ。まあ面白いんでね、ぜひみんなも使ってみてください。はい、というわけで最後までご視聴くださいましてどうもありがとうございました。よかったらチャンネル登録、高評価の方をしていってくださると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。最後まで見てくれてありがとう。動画投稿の他にも生放送とかやってます。通知をね、入れていただくと生放送の通知が来るようになるので、ぜひチャンネル登録と通知していってくれよな。あとね、 Twitter とかもやってるんでね、ぜひ Twitter の方でも仲良くしてください。じゃ、また次回の動画で。じゃあなー。